けよう。ね、もう11月ですけど今冷房つけましたよ。ね、労働にね熱がね入りますからね我々ね。額に汗して労働しないとね、社会人たるもの。じゃあ働く UFO、働く UFO やっていきましょうか。ちょっとお金がね溜まっていたので、はい、なんだっけ、衣装を買いました、ね、うん、カンフーモンキーかな、ガミさんがそれを着てると、はい、これはちょっと古敵体のね、敵体になったね、可愛いですよね、うん、両方可愛いね。カンフーモンキー明らかに孫悟空。はい、あ、エンドレスのせのせなんてあるよ。何それ、どこまで乗せられるか、うん、高さを競うやつじゃない、ちょっとやりたくない、うん、やるか、やろうよ。とにかく高く積み上げようで、高く積み上げた高さでボーナスが、ね、なるほどね、なるほどね。 50m でボーナス全部もらえるぞ。あー、うん、これ2人でできるのか、もうなんかミニゲームみたいな感じかね、遊び方。ヘリコプターが運んでくる荷物を落とさないように高く高く積み上げよう。制限時間に気をつけろ。うん、店員さんマジ可愛いな。ね。あれ女性だよね。うん。あの人も宇宙人なのかな。俺らとは違う星の住民だよね、きっと。うん。お、2人いる。俺は左のやつですね。とにかく高く、ね、どういくか、作戦として。わ、なんだこれ。うわ、いきなりめんどくさいな、形が。四角がね、良かったですけどね。じゃあ端っこに置くか。そうだね。あ、ちょっと待って。制限時間意外に短いよ。100じゃないよ。いいね。いいよ。どうかな？で、この真ん中に土台として。そうそうそう。あー、マジか。めんどくさいなこれ。どうしよう。これ真ん中に置けるかな？あ、ガミのやつを真ん中に置くか。ここだってどこに置く？ここかい？違う。これ絶対立たないよ、この上は。ほい。あ、厳しいよこれ。これあれなんだね。うん。あ、しまって。時間ない、時間ない。本当に？ちょちょちょ。なんかフォロー。はい、いけた。一応いけた。あ、でももんな。でも。時間ない。よしよし。OK。うわ、これ無理だって。動物タワーバトルだねもう。あ、動物タワーバトルってこういう感じなの。こういう感じ。ここに置こうかな。こいつここでどう？そこでいいよ。で、こっちに、よっ。こ、おい、よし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 。こう、おー、これ50メートル行くか？うわー、うわー、絶対無理なんだが。無理だー。どうする？これ、はまるとこなんかないよ。これ、ヘリコプターすぐはけちゃうのがちょっときついよね。こっ、いったいったいった。こっ、あこれ難しいって。 15m もいけないよ。20だ。これ椅子立てじゃダメか、横かな。え、これ 20m でも初級なんだ。なんかもうお手本動画見たいよねこれ。これやばいな。じゃあこれは一パート一回チャレンジしていくってことで。ああ、いいですね。最終的にね、うん、あ、でも 18m だよ1位が。じゃあやっぱ 20m って結構ハードル高いんだな、うん、20いけばもう1位だもんね、うん、ランキングね。まず 20m を目標にしよう。 OK。 じゃあちょっと、うん、今回のエンドレスのせのせはここで終わり。通常の労働であれだよね、うん、あの技を磨いて、そうそうそう、ここで発揮していく感じだよね。ハイスクール行くか。ハイスクール。シアガールの演技を手伝おう。おお、 3.5m って書いてあるな。見たことあるのが出てきたな。チアガールか。どういうこと？あ、かわいいね。あー、なるほど。レッツゴーチア部。目指そう 3.5 メートルの高みへ。はいはいはい、はい。積むんだ。女子を。はい。あ、匂い棒出る。もう匂い棒出るね。匂い棒さ。待て。これ、誰を一番上に。そうだね。この子はさ。耐えらんないよ。うん。その子は明らかに土台だね。しました？じゃない？マジで？え、その子の上に。組体操的な感じでさ、下に2人だよね。このさ、この、ああ、なるほどね。これ左じゃない、うん、これ右ね。この子ね、この子。あ、間違えた。女性と。ごめん。すごいな、でも絶対パンチラしないぞ、スカート、鋼鉄のスカートだわ。すごい荒ぶってるわ、そっち。これどう？これを頭、バランスいいな。俺、あれできないわ、絶対。ここ、こう？ああ。もうちょい左か。
あ、でも手がかさんのか。そうなんだよ。あ、でもいいんじゃない。この子をさ、あー、女子が、女子がこの子を、うん、こうじゃない。あー、いいね、うん、この子か。で、で、その子をこのこの肘にさ、足乗せてもらう感じにして、ちょちょちょ、この子ひっくり返さない。お、いいんじゃないの。いいじゃない、いいじゃない。ほら、で、これ乗っけたらさ、亀子が、あ、やべあ、でも 3.9 だもんね、もうね。そうそうそう、おー、ちょっとひっくり返そうとしてて頭掴みたいんよね。あ、俺は行こう。あ、え、亀子掴めんの。あ、あ、え、これどうする、どうする、この人、え、どうする、どうしよう。こういう感じで背景に混ざってるやつもモテんだ。隠しキャラ的なのいるんだね。こいつ収まり悪いよ、どうする、収まり悪いな。かわいそうだろ、その子が。その子でもさ、横に行ったらさ、もういけそうだよね。そうだね、これ置いたら終わっちゃいそうだから。終わんのかな。ああ、これ重要じゃないものか、俺が持ってんのは。そうそうそう。ああ、おお、え、離しちゃった。あ、終わっちゃった。あ、乗せちゃった。バーン。これマジか。そうか。ああ、でも待って、カメラのやつが、うん、乗ってることが分かったから、そうだね、最初から利用すればいいんだね。あいつをさ、一番下？難しいか。あ、時間、タイムだけクリアした感じだな。カメラ置き場所むずいね。うん、カメラをどう使うかだな。下のさ、土台2人はさ、うん、逆の同じじゃない？逆？その子を右に置いたらどう？本当に？それで行ってみよう。で、この子を左に、こうさ。これで頭手使ってもいいし、頭使ってもいいじゃん。間空いてすぎじゃない？そうかな。ほい。あ、いいね。これでカメラ？そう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 。どうやって掴んだの、さっき。わかんない。頭？頭かな。この子邪魔なのか。この子がいない。どかせば。どうだい、これで。おー、いける。掴める。これで、もう上二人はこうだと思うんだよね、絶対。そうだね。そいつ真ん中に入れとけばよくない？ああ、そういうこと？うん。ほら。俺なんかさっきより悪い気がする。いやいやいや。形は大丈夫だ。これで、で、その右の子と亀子を足場にして、これでどうよ、これで。左の子。ああ、いいね。ああ。3.5 でいくかな、これ。いや、でもこの子がね、結構、しっかりと立ってるから、うまく足の足を頭に、おお、いいね、いいね、いいね、あ、いいよ。カメラマンめっちゃ潰れてるけど、この子むずい。俺がフォローするからサポートします。ノーノーノー、もうちょいもうちょい左か、俺離すよ、離すよ。オッケーオッケー、いけ、いった。俺がすごいなんか若干支えてる感あるけど、うん、3.91m、 あっと、俺あのカメラマンポジション行きたいわ、あそこ。めっちゃドスケベな顔してる。天国じゃない、うん、あの顔にもなるよ、そりゃ。そう、あれ、左の子いらんよな。左の子が関与してないよ、うん、全くない。どっちかっていうと、あのカメラマンの腹筋で、背筋か。背筋で持ってる感じしますけどね。お、稼ぎ手を達成した。なんか実績解除されてるんですかね。ね、実績もあるんだね。うん、あんまり気にしてなかったけど。じゃ、また服買って次行きますか。ちょんまげ侍。ちょんめ、あー、コロスケっぽいな。ちょんまげだな、確かに。はい。じゃあ俺も。あ、ちょっと違う。かわいい。かわいいね。こっちの方が。何が変わるんかね。パラメーター的には。わからん。変わらないのもあるのかな。でも左がなんかあれじゃない、武士の格好した、凛々しい女性みたいな感じで可愛い。 TS かい？ TS じゃない。女性がダンスをしてるだけなんですよ。すいません、曖昧です、すいません。なおもちゃ屋さん、剣客商売の三冬みたいな。好きですもんね、時代小説ね。大好きです。おもちゃ屋さん丸一、蓋はちゃんと閉めてね。
なんだあれ、腕に輪投げかな、輪投げですね、と蓋を閉める感じ。うん、まあ、やってみましょう。100秒はね、意外にね、あのおばちゃん持てんじゃないか、持てそう。閉店後のお片付け、箱に入れて蓋を閉めよう。なるほど、ね、おばちゃんじゃないのかな。でもシワあるよね、おばあちゃん。これになんか輪投げ、そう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 、もうこれ楽勝じゃない、ダブルでいけるかい。そうじゃない、ほら蓋を開けますな。ふわー、そんな重か、そっち行っちゃうとつかめなくない。そうだね。あー、ヘルプミー。見て見て、おかっけえ。綺麗はしないけどね、何もできない。一線左にもあんだよな、確かに。もうクマ邪魔だな。とりあえず中に入れちゃいますか。そうですね、あ、輪がもう一つあるんだ。輪がね、これなんだい、鶏か。うわー、すごい持ち方してる。うわー、ダーお前、これ箱も運ぶんじゃないか。箱、これちょっと持ちづらい感じの位置に。時間何気にね、まだ100秒以上ありますから、ね、だから1個入れるとさ、いい、ボーナスっていうか時間増えない。あー、これでいいやろ。俺が持ってるわ。そうだね、うん、こっちを、これさ、右側もう誰もいないから。右側にちょっと置いとくね。息が合わないね。うらっ、これちょっと蓋閉まんないんじゃない。蓋閉まんないよね。普通邪魔よ。鶏は左側に収まるだろう。さあ、ただ気になるよね、また隠しがないから。そうだな、ない。うん、じゃあいけるか。閉められるかい、一人で。俺が閉めるのかい。一緒に閉めよう。一緒に入るかい。あ、じゃあ、こっちの左耳持ちなよ。俺はここで人柱になろう。任せろ。I'll be back。 おりゃー、お、完璧、話すぜ。あれ、あ、閉まってない。そうか、こうだ。ほっ、お、閉まった、閉まった。もう完璧じゃん。 UFO も完全に隠れてるしな。左の人がわーってなってるけど、これハットトリック決めた感じかい。完璧にクリアじゃないかい。全部制覇。ピン、おお、完璧だな。しょしょしょ、俺ら才能あるかもね。うまいね、やっぱね。もう、我々社会人生活10年超えてますから。そうですね。本当ですね。多分子供向けで。働き方なんて、まあ、働いてますからね。お手の物ですよ。お手の物ですよね。じゃあ、次、働き鉢。何かをね、示唆する。暗示してるな、ね。はい。ああ、いいですね。8っぽい。8ですからね。ここ 2P はどうなるんでしょうね。はい。おお。ああ。色変わるだけなんだね。女王鉢とかになるかなって思ったけど。まあ、働き鉢ですよ。我々は。なんかちょっとテンション下がったけど。あれ、ステージ3つクリアした？あ、違うか。ミュージアム。ミュージアムだね。倒した展示物をこっそり直せ。なんか見たことあるおじさんいるぞ。おじさんいるね。あれなんだろうな。あれはガダモンかな。古代神像かい。うん。丁寧に扱わないと。やっちゃった。トーテムポールは順番通りに直すみたいね。後ろのこのお姉さんがやっちゃったんだね。あ、じゃあ、お姉さんを。ダメか。これさ、左にあるよ。あ、見て、ファンネル。あ、ほんとだ。どっちかっていうとビットだ。これ、あ、左のやつの通りに行くのか、うん。下がその足だね。で、次が、もう三角、中央でいい？あ、でもおじさんいて、おじさんいて。おじさんいてじゃないや。おじさんいるよ。お、ほんとだ。それも、モテんじゃね？モテんじゃね？モテた！やっぱり。ぬぅぬふ。じゃあ、おじさんは、隣に座ってもらう感じかい？ここかな？で、上が、これか？あ、それっぽい。ああ、これ積んでいくんだ。あれ結構あれだね。ね。バランス感覚ですね、我々はね。バランス大変ですよ。ほら、ちょっと斜めってっからさ。働き鉢としての、ああ、ちょっと持ち方が悪いな。もうちょっと俺押そうか。そうだね。そうそう。あ、待って待って。これ鉢さ、結構移動スピード速くない？違くない？他のやつと。
あ、ほんとだ。早いよね。早いわ。背を押しちゃうね。ちょっと斜めってるな。これいけっかな。ね、これ違わない？こっちじゃない？あ、ほんとだ。ちょっと違うよね。本当だ。割と違う。そっちのガンダム面じゃなくてさ、なんのこっちのドム面だよ。何の疑問も抱かずに。あ、いいんじゃない？あ、それいい、それいい。おそれいいね、いいね、いいね。動き出した。で、次がこの両手広げてるやつだ。脈動してんね。合ってるからってことか。ね。さっき動いてなかったもんね、これ、ね。確かに。こんな動いてるトーテムポールいたら、そら怯えるよ、店員さん。ほっ。あ、いけんのか。いくぞ、話すぞ。うん。うん、ほい。よし。すごい、だんだんキラキラしてきたお姉さんの顔が。いくよ、いくよ。あ、でもちょっと、完全に真ん中じゃない方がいいのかな。意外にいける気がする。大丈夫じゃない、うん、で、最後この、鋼鉄ジーグ。行った？行ったんじゃない？行ったね。おじさんいるしな。俺、ああ、すごい。さ、これトーテムポール組み直すとともに、おじさんは壊しちゃってるけどいいのかしら？俺さ、割とさ、うん、毎回クリアするときさ、うん、若干触れてんだけどさ。うん、そこはいいのかな。そう、ね、おもちゃ箱の中にいたりするし、ね。おー、完全クリア。あ、しまったー。時間見てなかったね。見てなかったね。あれ、ゼロになるとなんか教えてくれるやつないんだっけ？ないのか。もうないんじゃない？一応これの時間だけさっとクリアしとく？そうな。俺時間だけだったら多分あれ積む必要すらないと思うんだけど俺。ああ、そういうこと？中央に置けばいいのか。乗せときゃいいんじゃない？で、それでいこう。よし。逆に難かったね。丁寧にやった方が良かったか。クリアしてな。あ、したか。あ、したね。よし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 。じゃあ、でもこれで本日も3つ終わりでございます。でもう一回だけさ、あの、なんだっけ、エンドレスタワー、うん、行こう。エンドレスのせのせね。毎回パートの最後に力ダメージとしてやりますか。いい、ね、レベルアップの奇跡を。これ形違うね、最初から。違うぞ、これでかいぞ。あ、でもこれ土台としてはいいんじゃない。それ土台にはいいね。じゃあこれはもう端っこで割れ関せずでいい。これでどう？ごめん。もう一回やるかよ。そうっす。これ。あ。そいつの使いどころがね、こいつの足に引っ掛けるとかどう？うん、足？あ、無理か。斜めかな。でも普通にこう置く方がいいのかな。そうだね。またこいつ、ま、同じだな。でもこれがずっと来てくれればなんかいける気がするよ。そうね。どうする？俺の持ち方危ねえな。また右に行く。そうだね。こう、うん、いける、いけなそう。ちょっと協調性ねえな。もうちょい左に行きたいんだよな。やっぱ時間がない。先に置きます。あ、いい、うん、でも意外といいかも。40。うわでかっ。これは俺のやつを置いて。重い。あ、マジで俺どうしよう。ちょ、持ってあげてくれ、あげてくれ。俺の方が先の方がいいっしょ。そうね。これあ、でもいけんのかな。これいけるか。絶対傾けない。置けはするけど。あ、これ俺どうしよう。これ傾けていい。こう。ああ、危ない。これどう。こう。ごめん。あ、いいよ。これでどうだい。オッケー。オッケー。あ、じゃあ俺はこっち。うわー。ガミのやつかな。あ、でもじゃ、これをどう。左右対称なんだね、それね。さっきの木と。こう、うん、まあなんか、こう。そうかな。こうしかないよな。それ置けるかい。ちょっと。俺にいてほしい場所あったら言ってくれ。これどうか。これ、ね、そのままどっかにはめ込むしかないよね。あー、時間がいけんのか。
あ、話すよ。はいよ。掴んでくれ。よしよしよし。これ先にこれ置く？ああ、そう、置けるかそれ。置けるのか？これ置けたらでも神。ちょっと待って待って待って。ほっ。わあ、ダメだー。これは。これむずいよこれ、うん、俺めっちゃ押してた感じしますね。10メートルはクリアか。でも進化はしたね。進化そうだな、食い込んだな。そうそうそう、でさっきの俺らを押し出したもん、うん、ランクキングから。確かに一人のやつだこれ。いやむずいですな、ね、じゃあね一回、うん、一旦10メートルは超えたということで、はい、お疲れ様です。エンドレスむずいなぁ。